はい、そしてこのまま北ゲートの方に行けば傭兵はまた海賊が回りにくくなりますので、はい、今のお散歩を取り返せるかもしれません。さあここでしっかり壁裏の音量を当てていきました。はい、一応警戒はねしていたと思うんですが、はい、そのままストレートに狙っていきましたね。さあこのポイントとなる一発目の魂をしっかり当てていき、またもやこれ感謝の方、感謝の範囲内に戻っていきましたね。はい、そして反対側からワープを張った瞬間に反対側の板を割るということで、はい、無駄のない動きをしていますね。さあここは加速の魂を使って、ここはフクロウでなんとか攻撃を回避していきました、はい、さあこのまま行くと境界内には入ることはできないと思いますので、はい、ここでどう時間を稼いでいくか。さあもうすでに存在感は溜まっておりますので、はい、安息の床を出していきながら、さあ祭司のチェイスをここで仕留められるか。いやいや、ここはうまく避けていきました。狙いましたね。さあチェイス時間を伸ばしていきますが、ここはチェックメイトか。しっかりため攻撃で仕留めていきましたが、はい、暗号機は残り3台となっております。もう3台なんですね。早いですね。はい、しかしながらここ、はい、かなり安息松が植えていますので、はい、救助狩り機械技師傭兵といったところ、この距離で殴られて、おっとここはまずね、さあ距離を見て、この距離はどうでしょうか、間に合ってしまうかどうか。さあ凶暴がいくつ、さあここはしっかりと、どうだ、ここは救助狩り職種ほど。再び墓守のアイテムを墓瀬に参りましたね。さあ一番嫌なタイミング、一番嫌な場所で見つかってしまいました。墓守の姿、スコップを一つ使った後の状態でした。ここで神出鬼没との相談ですが、これはスコップは使わない。さあここはどう、さあここの板直しが間に合ったのであればスコップは使いませんね。これはハンターとしても非常に痛い一面なんじゃないでしょうか。はい、さあ潜ることもできますが、ソラ選手、はい、オフェンス使いといえども調校師で S 勲章の経験もあります。さあこれ培ってきたチェイス力、今回は墓守で生かしていきます。もうすでに1ダメージ食らっていますから、ここはしっかりと墓守を仕留めていきたいところですね、はい、さあこのタイミングで、スコップですね、こちらにてロケットダッシュを無効化、はい、そして板倒し、まだまだチェイスは伸びています。残り3台、さあですが5台分これ回っているんですよね。これはハンター少し何かまたモーションを起こしていかなければ非常に厳しい展開になってしまうかと思いますが、はい、さあですがもうエースの天塚です。エースでは天使を担当してます。よろしくお願いします。エースのリーダー足並です。まあ、リーダーとして天塚という天使の補佐をしています。よろしくお願いします。エースのシリアです。よろしくお願いします。エースのソーラです。好きな食べ物はお茶漬けです。まあ当然嬉しかったんですけど、一番は北海道からやっと出れるってことが一番嬉しかったです。片道5万か。そうですね、僕が印象深かったのは LM 戦の3試合目のシリアさんのタコハスターなんですけど、気楽な気持ちで4釣りしてきて決めちゃってきていいよって言って、そしたらサバイバー楽だからみたいに言ったら本当に4釣りしてきちゃって、その時にはもうもしもそれが引き分けとか3逃げだったらサバイバーが頑張んなきゃいけないってすごい緊張感を持たなきゃいけなかったので、あそこで4釣りしてきてくれてすごいありがたかった。それが一番印象深いです。そうですね、ファッション、まあ、僕はやっぱ天使なので、まあ、やっぱ白い服と、あと一番注意しなきゃいけないのはやっぱみんなにバレちゃいけないので、そのユニフォームをの翼が破いちゃうんじゃないかっていうのがちょっと心配で、それがそのユニフォームのとこに翼用の穴を開けようかなっていうのが、そこがこだわりポイントです。はい、僕はその IVC でまあ実際その試合の時に僕のフクロウがその相手チームのプレイを邪魔しないかとかがすごい心配ですね。まあファッションとして、まあそのフクロウと水晶玉をちょっと携帯する予定なので、まあそれをどうにか押さえつけられるかどうかがまずまあちょっと心配なところではありますね。はい、僕はファッションがわからないので、とりあえず学校の制服を着ていれば問題ないと思うため学校の制服を着たいと思っております。
まずはエールと当たるので、まあ、高子さん覚えとけっていう感じですね、僕は。あ、僕はラオリーさん覚えとけよでお願いします。確か前回の ALC のインタビューで首を洗って待ってろって言ったら顔を洗って待ってろって返されたので、それで全部持って帰っちゃったので、ラオリーさん覚えとけよってことです。とりあえず頑張ります。まあ、エースを応援してくれてる方々、まあ、いろんな応援の形があると思うんですけど、まあ、リプだったり、ファンアートだったり、まあ、DM だったり、まあ、そういうの全部がすごい励みになっていて、エースの活躍をすごい楽しみにしている方々のためにも、まあ、たくさん練習して、まあ、本番で、そうですね、悔いがないようにプレイしますので、応援よろしくお願いします。